借田緑地公園の駐車場の向かい側もここも釣りができるんですよね。ちょい投げポイントになってまして、奥のフェンス越しにねちょい投げで釣りを楽しんでる人が何人かいますね。ハゼとか釣れるみたいですね。ここはトイレは港の借田緑地公園に綺麗な水洗トイレがあります。こちらが借田港の堤防の今根元ですね。で駐車スペースは道路脇のちょっとしたスペースがあるんで、そこに車を止める感じになりますね。これなんか立ち入り禁止って書いてありますよ。なんかフェンスが張ってあって堤防に行けないようになってますね。これはダメなんじゃないですか。行けないですよね。すごいね。立ち入り禁止。不審者を発見し次第警察に通報します。はい、やめときますか。釣りねやめときますよ。警察沙汰になったら嫌だな。やめときましょう。堤防の方が立ち入り禁止なので、護岸のこの木の手作りのすごいね流木で作ったはしごがありますんでね、これを使って外側でテトラの外側に向かってね投げ釣りをしてみましょう。そろそろ夕方ですんでね、夕間詰めでなんか釣れたらいいですよね。いやこれね意外とハードですよ。テトラがでかいからね、あと隙間が結構空いてるんでなかなかね乗り越えていけないんですよね。でもとりあえず頑張って竿を2本セットしましたけどね。投げ釣りですね。浮き釣りとかテトラの先端で浮き釣りもできないことはないんですけど、結構きついですね。テトラの上はやっぱシビアですわ。なので鈴つけたんでね、チリンチリンってなればなんかかかったっていう合図なんで、鈴待ちですね。いやー夜になってしまいましたね。なかなかね釣れないですね。もう街灯もなくね常夜灯もないんでね、真っ暗なんで危ないんでね、そろそろ撤収しますか。終了しましょう。回収しましょう。危ないからね、これ落ちたら戻ってこれないから回収しましょう。諦めますか。はい、何も釣れないってことで諦めますか。しょうがないですよね。ボラが元気に飛び跳ねてたぐらいですよ。釣れないですね。以上です。またね。